刃物を持って侵入した不審者に対応する訓練です。一瞬での判断が求められる状況に教師たちの緊張感がありました。お疲れ様です。付属池田小学校では年に5回不審者対応訓練を行っています。行かせたらいけないと思ったので、本当やってはいけないことだと思うんですけど、道具がない状態で動きだけでも止めて落ち着かせようとだって思ったんですが、声をかけてる間に切りつけられてしまったという状況でした。もし何か起きた時に我々が怪我するってことになってしまうと、子供を守れないということ、それもある意味証明されているわけなので、これ怪我せずにどうやって子供から犯人遠ざけて、で自分の命を守るかっていうことを、想像をしっかりしてもらえたらなと。小学校に受け継がれる強い意志の背景には20年前の反省と教訓がありました。2001年6月8日、開いていた小学校の通用門から刃物を持った一人の男が校内へ侵入。休み時間だった1年生と2年生の教室で児童を次々に切りつけました。児童8人の命が奪われ、15人の児童と教師が怪我をしました。男が乗り捨てた車と開いたままの通用門、当時の映像です。もし門が閉まっていたら乗り越えてまで入ろうと思わなかった。裁判で男はこう話しています。校長の真田さんは事件当時6年生の担任でした。当時そういうことに外部からの侵入とかってことをやっぱしっかり考えられてなかった。だからこそ門もね、開け放たれたままでしたし、意識っていうのは低かったと言わざるを得ないと思います。事件の1年半前には京都市で小学校に侵入してきた男が児童を殺害する事件が起きていました。しかし付属池田小学校はその教訓を生かすことができていませんでした。事件後、学校には防犯カメラや非常ブザーなどの設備が強化されました。してるっていうことは、この安全確認ができてないから事故しやすいんだね。安全科という特別な授業を全学年で導入し、命を守るための教育も進められています。教訓を伝えるというふうなことももちろんベースにはあるんですけど、ただ世の中の学校安全って言いますかね、そう考える上でアンテナを張ってどういうことがすごく求められているのか、その事件があった学校というようなところでやはりいろんなところにお示ししていかないといけないっていうような、使命といいますか責任もありますので、学校の安全と向き合い続けてきた遺族がいます。酒井はじめさんは2年生だった娘の真紀さんを事件で亡くしました。この20年間脇見もせず、その学校の安全についてもなんかずっとなんか突っ走ってきた感じがありますね。愛する娘への気持ち、その気持ちがもう私たち夫婦を20年間突き動かしてきたものだと思っています。事件では
学校の備えで被害を抑えられたかもしれないと悔やまれる部分もあります。侵入した男と中庭ですれ違った教師は軽く会釈をしただけ。教室にいた教師は通報のために部屋を離れ、児童の避難誘導ができませんでした。しかし学校は外部の専門家による調査や公的な報告書作りをしませんでした。事件から時間が経ち、もう一度遡って報告書にまとめるのが困難と説明します。多くの尊い命が失われた大きな事件なので、なぜ事件が起きてしまったのか、しっかり検証してもらって、そこからどんな教訓が学び取れるのかということを、整理してほしいってお願いもしたんですけど、結果的にそれができなかったってことは、正直悔やんでも悔やみきれない、非常に残念なことであります。酒井さんが大きな前進と捉える動きが2016年文部科学省でありました。重大な事件事故が起きた場合に客観的な調査や報告書作りをすることが指針にまとめられたのです。酒井さんは有識者会議のメンバーに選ばれ、指針作りに携わりました。その被害者の声をその指針作りに組み入れてくださったこと自体には非常に感謝しています。やはり学校安全という論点で考えた場合に、やはりこういう事件でこれが教訓として残り、でこうしたことが再発防止につながるんだというですね、一つのやっぱ共通の考えっていうのがやっぱり必要だなというふうに思います。この指針に従い、小学校での死亡事故調査を行った大阪府高槻市を取材しました。3年前、大阪北部地震の影響で小学校の敷地を囲うブロック塀が倒壊し、登校中だった小学4年の児童が犠牲となりました。高槻市は外部による事故調査委員会を設置し、検証結果が報告書としてまとめられました。事故発生からおよそ4ヶ月での作成でした。学校の事故ってどうやって検証したらいいか、なかなかこう難しかったり分かりにくかったりするんですけども、そちらの指針の方で客観的に検証をいただいたことで、本当に教育委員会だけじゃなくて高槻全体として再発防止策に今取り組めているのかなという実感がすごくあります。報告書にはブロック塀の対策だけでなく、組織体制の課題や安全マニュアルの形骸化といった安全に対する根本的な問題への指摘も含まれました。高槻市はこれまで各所に分かれていた安全に関する部署を一つにまとめて、新たに学校安全課を設置し、市の学校安全に関する指針も20年以上ぶりに改定しました。附属池田小学校での事件以降、学校安全の取り組みは一歩一歩進められてきました。事故のですね、教訓というのは絶対風化させてはいけない。なので人の入れ替わりがあったときには必ず私の方から話をさせてもらっています。地震事故のこと、この報告書を必ずまず読みなさい。組織的に、また何か形としてですね、仕組みがないとなかなか継続性としてですね、取り組めないんじゃないかという我々は懸念を持っています。今では当たり前となった学校安全の背景には、附属池田小学校での悲しい教訓があります。事件から学ぶべきことを誰でも共有できる方法は何か、20年という時間が浮き彫りにしたこれからの課題です。